GX は多くの人々、企業、国家、国際機関の努力や協力によって進むものです。レッツゴー。今回は GX で開ける明るい未来をお届けします。経済成長を達成しつつ2050年までにカーボンニュートラルを達成するためには GX グリーントランスフォーメーションの推進が不可欠と考えられます。ただ環境問題は世界共通ですが、重視する分野は国・地域によって必ずしも同じではありません。さらにそれぞれの国や企業がバラバラに動いても非効率的であったり、大切なリソースに無駄が発生する可能性もあります。 GX を推進するためには世界各国の政府が同じゴールを共有し、官民が一体となり取り組むことが必要と考えます。加えて効果的な分野に適切に投資資金が配分されるよう、金融が果たす役割も極めて重要といえます。そしてリソースの最適配分といえば、市場機能の役割が注目されるでしょう。市場機能をいかに環境対策に組み込んでいくかも重要な側面です。例えば炭素の排出権に価格をつけることはその一例といえます。カーボンニュートラルにかかる費用を徴収したり、経済的な利益や価格付けによって技術や経済活動を誘導する方法については税金と炭素価格などがありますが、国際間で調整しながらその導入やルールの設定を行うことが重要です。経済産業省が打ち出しているカーボンニュートラルに向けた産業政策としてグリーン成長戦略がありますが、そのグリーン成長戦略における金融の役割を確認してみましょう。カーボンニュートラル実現のためには CO2 を排出しない再生可能エネルギーの導入に加えて、省エネルギーなどで CO2 排出量を減らしていく着実な低炭素化、脱炭素化に向けた革新的技術への投資が必要です。こうした取り組みに民間投資を呼び込むために債券を発行したり融資を可能にするというもので、国内外の ESG 資金の取り込みが期待されます。 GX が達成された後の社会では、再生可能エネルギー発電をベースにした工場、物流、新しいビジネス、スマートシティなどが実現することになります。具体的には、再生可能発電によるエネルギーは完全に IT 化された蓄電設備や送電網の普及により効率的に利用者へ伝達されます。そのためエネルギーのロスが大幅に改善されることになります。また交通手段においても、電気または水素自動車、バス、トラックなどが主流となり、排気ガスの問題が解消され、電気または水素自動車を製造する過程においても再生可能エネルギーの利用が標準となることから、製品ライフサイクルを通じて温室効果ガス排出が抑制される見込みです。オフィスビル、公共の建築物、商用施設、家屋、道路網などが IoT を通じてネットワーク化され、効率性や利便性が大きく改善することになります。企業や人々が活動を行う上で生じる廃棄物は効果的にリサイクルされる見込みです。環境に優しい新素材が開発使用されることで、リサイクルされる製品素材自体が大幅に拡大します。大半の製品が再利用または自然に還元されることにより、循環型社会が実現される見込みです。スマートシティ化を通じて、私たちの生活はより安心安全効率的で便利になり、地球に優しく自然との共生が進みやすくなると期待されます。第4の技術革命ともいえる GX は、多くの人々、企業、国家、国際機関の努力や協力によって進むものです。我々一人一人が GX 推進の取り組みに積極的に参加したり、新しい生活様式を受け入れることが求められます。身近な例ではレジ袋があります。2021年の4月から完全に有料化されたため、マイバッグを持参して買い物をすることが定着してきているのではないでしょうか。また次に自動車を購入するときは、
電気自動車かもしれませんし、自宅のエネルギーもオール電化に切り替える人が多くなることも考えられます。そういった自分たちでできる取り組みはどんどん進めていきたいですね。ただ自分たちではできないこと、例えば日本の発電を再生可能エネルギーに変えていく取り組みや海洋廃棄プラスチックを削減する取り組みはどうしたらいいでしょうか。例えば投資を通じてそういった取り組みを進めている企業や国をサポートすることができます。企業の支援については株式や投資信託、国については国債、最近では海外でグリーン国債も発行されるようになっていますが、こうしたものを購入することができます。国債については環境を重視する投資家の需要が多いことで、通常の国債よりも利回りを低く抑えられるといった効果も指摘されています。環境問題に貢献したいと考える人々は世界中に多く、 ESG 投資への資金流入は2019年以降急増しています。今後 GX によって利益を上げることができる企業が増加すれば、株式や投資信託への投資によるリターンが上がることが期待できます。環境を改善し、より暮らしやすい生活に向けて自分たちができることに積極的に取り組みつつ、投資を通じて大規模な取り組みに協力することで投資収益も期待する、2つのゴールを目指してみてはいかがでしょうか。マーケットのご意見番、本日は以上です。また次回お会いしましょう。